YouTube、ソーシャル、全部アップできます。多分これもアップできないでしょう。まあそんなことは気にせず、今日も明るく元気に気持ちよくいきましょう。実は私、昨日、娘に一票一揆の出席をしました。なんと、驚かないでください。あの引っ込み思案の娘が、恥ずかしさをして、日本のために出演してくれてくれ。しかも、顔出しです。すごい子です。勇気です。私の友達たちが、皆さん、声かけても、尻込みする中、あの恥ずかしがりは、私の後ろ姿を見て、ぜひ、一肌、脱がしてくださいと、言ってくれたんです。ここで、脱いでもらいましょう。私も伊達に体を鍛えてきませんでした。それは昔恥ずかしいからで人前で裸になれなかったからです。そうです。なのでいちいち裸になるのはそういうことです。なぜかというと一緒に住んでた大輔が私のお友達が来るたびに着替えるんです。着替える必要ないのに、いちいち裸になるんです。筋肉ムキムキなんです。筑波大でガチガチ鍛えてるんです。その時はよし、デブデブです、デブデブです。絶対脱ぎません。だって恥ずかしかったんだもん。指ちって